さあ本日は1月13日でございます。セブンオーダーがメジャーデビューしてちょうど1年でございます。イエーイ。おはようございます。萩谷圭吾です。本日名古屋公演デートイズ朝早いです。まあ、なぜかっていうとなんかいろいろありまして撮影することになったんですけど、今日朝6時50分にメイクをしました。早いよね、本番なのにね。ということで朝から今日は僕がカメラを回してみんなに密着します。で後半長妻レオにバトンタッチするんで、まずはじゃあ萩谷カメラを皆様お楽しみください。おはようございます。君は本当に持ってるよね、こうどうしてもせこく画面に映るっていう、ね、あの7番引いた瞬間嬉しいよりも気まずいが気まずかった、うん、7番かよみたいな。なんかもうちょっとさ、この気の利いた番号あるじゃん、うん、4番とか、うん、中堅狙いたかったんだけど、でもいいじゃん、だって俺1番だよ。一番はエグいよ。でもなんかさ、あれじゃない、中堅のこの気の利いた番号とかつまんなくない？1と7の戦いだから、戦い君だけだよ、だってもうほらみんなもう仕事してるから、今撮影してるから。でここで革命も起きない、うん、本日ここで以上となります。もしくんの事情は短いな。7番はやっぱり尺が短い。はい、劇場ツアーみたいになっちゃってるけどね。ここがセンチュリーホールです。広いですね、すごいいい会ですね。天井にある照明たちがね、始まったりします。さあさあさあ皆さん、ここがね PA とか照明さんがここで作業してます。いつもありがとうございます。はい、萩谷の劇場ツアーでした。さあリハが始まります。皆さん張り切っていきましょう。年明け一発目のライブですからね。とにかくね、久しぶりだね。いいスタート切れるように、ね、頑張っていきましょう、ね。朝のサウンドチェックはだいたいいつもこんな感じでうるさいです。緊張してる？もう2回目なんで大丈夫です。カード。もう同様、暗転になっても声のフェードアウトはゆっくりで。みんなの様子を見てみましょう。現場の諸内さん。はーい。近くない？何やってるんですか？今ですか？うん。予想以上に準備が早く終わりすぎて。だいぶ早くなったよね。暇ですか？こんな暇な公演前ないですね。何やってるの？暇すぎて。暇すぎて、うん、みんな言ってるのよ、暇すぎて。ピアノ始めて、そう、その次の先生が来るまでに課題やっとこうと思って。ピアノの先生、ああ、おのおのの過ごし方があるみたいでございます。あのメンバー覗いてみましょう。何してんの？足の裏をやって。もう準備万端？僕はもう出れます。出れます。出れます。はい、着替えたらもう出れます。本当に？うん、本当。あ、いた、ピアン。ああ、ハギちゃんか。なんかちょっとカメラ任された。うん、それ絶対不細工な角度だよ。いや、どうだよ。ナゾン君、ナゾン君早いね、準備だいぶ早いね。いつも早いよね。ああ、もう何かやろうと思ってやってくれてる。
うまくいかない。頑張ってるんです、うちの最年少。朝年長。ナチュラルに間違えた。揃ってきた、みんな。みんなやっときたか。遅かったな。ちょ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 。めちゃくちゃ。はい。皆さんもな、だいたいね、セブンオーダーのライブの前こんな感じです、本日、1月13日年始一発目のライブでございます。気合い入れていきましょう。いくぞー。はい。誰だ誰だ、緊張してるな。行くぞ。よし、行こう行こう。カラーの袖水が用意されてます。みんなのこと見てるからね。ましたね。いや、忘れてないです僕はこれを。いや、ドキッとすること、ドキッとすること。どうも、中津のカメラです。これからいろんなね、みんなの状況を撮っていこうかなと思います。では、お楽しみに。すごい。あ、なんかかっこいい。なんかあのれかっこいい。かっこいい。こう毎回ね、スタッフさんが用意してくれるんですよ、ライブで。いいよね。何ですかこれ。モルシのお母ちゃんがくれたデザート。あ、モルシのお母ちゃん。うん、これさ。これも。いや。マシマシを持ってみる。という感じで過ごしてます。ではまたね、ちょっと準備に入るんで、またすぐに回すんでね。楽しみにしててください。座らせる。で、無音の時の声がめっちゃ聞こえてた。ああ、分かりました、分かりました。ちょっとなんか、はい、ちょっとエモーショナルになったらいいなって思った。はい。分かりました。はい。はい。じゃあ。テンション上がってますか？はい。はい、2個目ですけど気合い入れて、はい、気抜かずに頑張っていきましょう。はい。はい、せーの。マッチ！今違うの言おうとしたの。行きますよ。お願いします。で、本番行ってきます。頑張ろうな。